サッカーの試合の中でゴールキーパーが得点を決めるシーンというのは決して多くはありません。実際 J リーグの30年の歴史の中でゴールキーパーがゴールを決めたのは実に9例しかありません。そう、3年に1回見られるかどうかという確率です。今回はその歴史的に貴重な場面のいくつかをそのわずかな確率にぶち当たって失点してしまった側の視点から紹介していきたいと思います。ゴールキーパーのゴールといえばやはりこれ、山岸則弘、モンテディオ山形。最初に J リーグで最もインパクトを残したゴールをご紹介したいと思います。2014年11月30日 J1 昇格プレーオフ準決勝、ヤマハスタジアムで行われたジュビロ岩田対モンテディオ山形の一戦。試合は1対1の状態で後半アディショナルタイムへ。同点の場合、その年のレギュラーシーズンを4位で終えていたジュビロ磐田は、同6位だったモンテディオ山形よりも上位だったため、このまま行けばプレーオフ決勝進出するという展開でした。ロスタイムは4分。すでに時計は91分30秒過ぎていました。右からのコーナーキックのチャンスを得た山形は、ゴールキーパーの山岸則弘選手も前線に上げての決死の攻撃を試みます。キッカーは左足のキックの精度に定評のある石川達也選手。放たれたインスイングのボールはニアサイドの山岸選手へ。これを山岸選手がヘディングすると、ボールはファーサイドのゴールにふわりと吸い込まれていきました。これで1対2。劇的な逆転ゴールは試合を決定づける決勝ゴールとなりました。 J1 昇格に向けプレーオフ決勝への切符が手の届くところにあった岩田サポーターにとって、一瞬時が止まったような悪夢の瞬間となってしまいました。一方、緊迫した展開の中、そのゴールの重み、価値もあって、モンテディオファンならずとも鳥肌が立つような瞬間として今でも語り継がれるゴールの一つとなっています。また、このゴールは J リーグ史上初のゴールキーパーによるヘディングシュートとしても記録されました。記念すべきゴールキーパー初ゴールは PK、 滝田裕樹、浦和レッズ。1996年11月9日、J リーグ第30節、浦和市駒場スタジアムで行われた浦和レッズ対横浜フリューゲルスの一戦。2対0でリードしていた浦和は79分に PK のチャンスを得ると、キッカーはなんとゴールキーパーの滝田裕樹。対するフリューゲルスのゴールキーパーはプロ2年目の若き楢崎誠吾。この PK のチャンスを冷静にゴール左へ流し込み、滝田選手は J リーグ史上初のゴールキーパー得点者となったのです。プロ入り2年目、その後レジェンドとして日本代表のゴールマウスを守り続けていくことになる当時の若き楢崎にとっては、ゴールキーパーに PK を決められるというのは屈辱的な記憶として残ったことでしょう。 J1 史上2ゴール目は記憶と記録に残るゴール。六谷裕二、清水エスパルス。2018年11月24日 J1 リーグ第33節、 IAI スタジアム日本平にて行われた清水エスパルス対ヴィッセル神戸の一戦。アウェイの神戸はこの試合、常にリードを奪う理想的な展開でゲームを進め、一時は1対3と2点リードします。しかし、終盤にドーグラス選手のゴールで1点差に詰め寄られると、後半ロスタイム、清水の左からのコーナーキック、ミッドフィールダー、石毛秀樹が右足で蹴り込んだクロスボールに対し、上がっていたゴールキーパーの六谷裕二選手に、ゴール中央ゴールエリアやや外側の位置から、下がりながら見事なヘディングシュートを叩き込まれてしまいます。勝利目前でまさかの同点ゴールを、しかもゴールキーパーに決められてしまった神戸は落胆に暮れたことでしょう。起死回生の同点ゴールとなったこのゴールは、実に最初にご紹介した1996年の滝田選手以来22年ぶりとなる J1 での2ゴール目のゴールキーパーのゴールとなり、滝田選手は PK でのゴールだったため、ヘディングシュートでの初のゴールということにもなりました。この日の試合は7枚のイエローカード、2枚のレッドカードが飛び交う大荒れの試合、乱闘騒ぎにもなり、試合が終わったのはロスタイム19分でした。そしてこの六段選手のゴールは実にロスタイム14分での出来事でした。敵地に乗り込んで勝ち点3を逃した挙句、退場者2人を出した神戸は散々な面持ちで帰宅の途に着いたわけです。この2018年の六段選手のゴールが J リーグでのゴールキーパーの最後のゴールとなっており、それ以降現在に至るまでゴールキーパーによるゴールは生まれていません。ゴールキーパーが勝利につながるゴール、高木義成、東京ヴェルディ1969。2006年7月12日 J2 リーグ第27節、ユアテックスタジアム仙台で行われたベガルタ仙台対東京ヴェルディ1969の一戦。0対1でリードしていた東京ヴェルディ、相手のオフサイドの反則により自陣深くペナルティーエリアやや外からの間接フリーキック。
これをゴールキーパーの高木義成選手がプロ生活の中で一番の感触と語った渾身のキックはぐんぐん伸びて相手ゴール前 PK スポット付近まで飛んでバウンド。落下地点まで追いかけていた仙台ディフェンダーも届かず、しかしこれならゴールキーパーがキャッチするだろうと思いきや、仙台ゴールキーパーの高桑大二郎選手は目測を誤り、ボールは頭上を越えてゴールインとなります。当時のシーンを振り返った高木選手は、よくあの時あまり喜ばなかったのはなぜって言われるんですけど、僕が大事にしている考え方に明日は我が身というのがあって、いつ次は自分がゴールキーパーとしてああいう失点をしてしまうかわからない。ゴールキーパーとしては本当に悔しい失点ですし、相手ゴールキーパーの心境を考えると喜べませんでしたね。しかも相手ゴールキーパーは2002年に同じチームでプレーした高桑さんでしたし、僕はプロ生活の中で1点は取ってみたいと思っていました。でもこんな形では取りたくなかったですね、と相手ゴールキーパーをおもんぱかる発言をしています。ちなみにこのシーン、オフサイド反則のフリーキックだったため、間接フリーキック、つまり高木選手のキックが直接入ったとしてもノーゴールになるわけですが、懸命にボールを取ろうとした高桑選手の指にわずかに当たって入ったためゴールとなっています。もしあの瞬間手を引っ込めて触らなければ、高桑選手はそう後から悔しがったことでしょう。劇的な同点ゴール、佐藤明弘、ロアッソ熊本。2017年3月12日 J2 リーグ第3節、笑顔健康スタジアムで行われたロアッソ熊本対モンテディオ山形の一戦。試合は0対1でアウェイの山形が1点リードのまま試合はロスタイムに突入します。ホームのサポーターを前に負けられない熊本は最後のチャンス、右コーナーキックの好機をつかむと、ゴールキーパー佐藤明弘もゴール前に上げての総攻撃態勢。熊本ミッドフィールダー上里和正選手が左足で上げたクロスボールに対し、ゴールエリア中央ややニアサイド寄りに侵入したゴールキーパー佐藤がドンピシャのヘディングシュートを叩き込み同点。スタジアムは興奮に包まれました。あと一歩のところで勝利を逃したモンテディオ、しかもゴールキーパーにやられたとなっては悔しさ倍増だったことでしょう。ロングフィードゴールの元祖、松永重達、京都パープルサンガ。1999年4月7日山崎ナビスコカップ1回戦、山形県総合運動公園陸上競技場で行われたモンテディオ山形対京都パープルサンガの一戦。0対2でリードしていた京都は、ゴールキーパーの松永重達選手がキャッチしたボールをそのままノーバウンドでパントキックを蹴り込むと、大きくワンバウンドしたボールは山形のゴールキーパー鈴木克美選手の頭上を越え、ゴールに吸い込まれていきました。ゴールキーパーのゴール9例のうち最も多いパターンがこの後方からのロングフィードが意図したのかどうかはともかく、ゴールキーパーの頭上を越えて入ってしまうというパターンで5例あります。その先駆けとなったのがレジェンド松永選手のゴールでした。それにしてもこのロングフィードがワンバウンドして頭上を越えて入ってしまうというのは、ゴールキーパーにとってはかなりショッキングなアクシデントのようで、そのショッキングな悪夢を経験している5人はさぞかしうなされる日々を送ったことでしょう。その元祖が鈴木克美選手ということになりました。というわけで今日はゴールキーパーのゴールをテーマにお届けしました。これまでナビスコカップも含め J リーグクラブの試合でのゴールキーパーによるゴールはわずかに9選手による9例と、非常に貴重なシーンだということがわかります。面白いデータとしてこの9例のうち4例にモンテディオ山形が入っているというのが興味深いですね。またおまけの話として、川崎フロンターレのゴールキーパーチョン・ソンリョン選手も韓国五輪代表として2008年の北京オリンピックを控えたコートジボワールとの親善試合においてロングフィードでゴールを決めた経験があります。最後にゴールキーパーのゴールといえば、元パラグアイ代表のゴールキーパーホセ・ルイス・チラベルトがどうしても頭をよぎりますね。彼はフリーキックや PK の名キッカーとして名を馳せ、決めたゴール数はクラブチームで通算58ゴール、代表でも通算8ゴールを決めた記録が残っています。先にご紹介した日本での話と比べるととんでもない怪物ですね。皆さんの記憶に残るゴールキーパーのゴールエピソードはありますか？コメント欄で教えてもらえると嬉しいです。これからもサッカーに関する動画を投稿していきますので、ぜひ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。それではまたお会いしましょう。